京羽田ディフェンス粘ります。粘りますね。粘る、ここは粘りたい。吉田選手最後からバックパス、素晴らしい見せてくれますね。吉田から藤岡、ルーズボール、ルーズボールからもぎ取ったものをこう後ろからパスをするっていうのは、そこでしっかり合わせる藤岡選手とのコミュニケーションも素晴らしかったですよね、うん、今日は気合を入れてですね、ピンクというピンクヘアで